はいどうも。今日はですね、クロワークスのスグル代表がやっておりますスグラボというチャンネルの動画についてレビューをさせていただきたいと思います。はい、本日の動画なんですけれども、一連の騒動の裏話を少しだけ話しますという動画でございます。はい、ということでね、お忙しい皆様のためにですね、まあどういったことを言っていたかざっくりね、私なりに、予定をまとめさせていただきたいと思います。まずね、まあこれが主題なんですけど、まあ複数の弁護士から、まあクロワークスの、スグル代表宛に連絡があったということです。まあなんかね、名のある有名な弁護士からも連絡がありました的なことを言っておりまして、まあそのね、昨今こう問題になってるこの誹謗中傷とかね、そういったことに関してのなんかことらしいんですけれども、まあどういったことかは私にはよくわかりませんけどね。はい、まあなんかいろいろ連絡があったみたいですよ。力になりますっていう感じで。ただね、まあスグル代表も一応法的な解決を目指すために動いてはいるんだけれども、まあ今回ね、そのいろんな方法でね、連絡をいただいた弁護士さんからのオファーっていうのは全部断りましたっていうことでした。で、まあそういったね、弁護士さんからの問い合わせをね、たくさん受けていることで、まあ、スグル代表が思ったのは、まあ、名の通った弁護士から見ても法的対応が可能点が、まあたくさんあったんじゃないかなというふうに思ったと。いうふうにおっしゃっております。まあほら、弁護士もね、やってもしょうがないことに関してはそういう打診してこないと思うんですよねっていうふうに今言っておりまして、まあそういったね、問い合わせがたくさんあったっていうことは客観的な事実の積み重ねになるのかなっていうふうには思ってらっしゃるということでございました。で、あとはその昨日の動画についてもちょっと触れてて、まあ反響がすごかったらしいんですよ。その動画を出してしばらくの間はすごい動画の再生数の伸びがあって、でサムネも作らずにね、謝罪しなければならないことがあるっていう動画だったんだけれども、スグル代表のね、考察によると、まあ平和じゃない内容の方が皆さん興味があるのかなっていうふうに思ったというふうに考察をされておりました。で、あとはまあその自身のチャンネル、このスグラボのね、チャンネルのことについても若干触れておりまして、最近ね、こう、登録者が増えないっていうところをね、まあ少し気にしていらっしゃったようなんですけれども、おそらくということで、まあ、スグル代表が、考察するに、ちょっと前向きじゃないお話ばっかりしているので、まあそういったね、ワクワクするような話じゃないし、まあ建設的な話でもないので、まあちょっとね、登録者が増えないのかな、なんていうふうに考えていらっしゃると。いうようなことをおっしゃっておりました。まあこれがね、私がまあ今回の動画の中で拾っていった、まあ大まかな内容となっております。はい、どこから行きましょう。はい、皆さんどこから行ったらいいですか。じゃあその登録者が増えない件から行ってみましょうか。俺の見解言っていいですかね。俺の見解としては、いや別に前向きじゃないから、その建設的じゃない話をしているから、ワクワクするような話をしていないから登録者が増えないっていうふうにスグル代表は言ってるんだけど、俺絶対違うと思うんだよね。いや、俺がね、一視聴者として、その今回のね、まあ今日までのスグラボの動画をずっと見てて思うんだけれども、全く内容がないわけですよ。具体的な内容が。こう、思わせぶりなタイトル、思わせぶりなサムネ。で、動画をつけてみると、結局、ぐだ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 お話をしているだけで、何も、お話をしていない。なんか、匂わすだけ匂わしておいてね。これから、どんどんね、いろんな情報を出していきますみたいなことを毎回言ってんだけど、何も情報が出てこねえでやんのっていうところなわけですよ。出す出す詐欺だろみたいな風に俺は思っちゃいますよ。いつ出すの？いや、今じゃないって感じなわけですよね。いや、今出せよって思っちゃうわけですよ、見てる人はね。いや、まあ俺もね、ただの視聴者だから。今出してよっていう、出せるもの出してよっていう感じなわけですよ。でも何にも出てこないから、くっそつまんねえなと思って、まあ登録解除とかね、登録するのをこうためらっちゃったりする人が多いんじゃないかなというふうに俺は思ってるわけです。
ね、でもこの820人ぐらいの人は 今現在ね登録しているわけなんですけども、それでもまだ何かしら出してくるんじゃねえかと思って少し期待をしている人たちがこれだけはいるっていうお話だと思うんですよ、ね、あとはまあ純粋にね、信者としてね、スグル代表をあがめ立てまつってる方たちだとは思うんですけれども、まあそれ以外の人で言うと、もしかしたら次こそは出てくるんじゃないかと、期待してる人が、若干数私を含めているんじゃないかというふうに思っております。だからね、多分俺はスグル代表のその自分のチャンネルのね、チャンネル登録者が増えないことへの考察っていうのは俺はちょっと間違ってるんじゃねえかなと思ってるんですよ。まあありていに言うと、まあ、このチャンネルの動画がつまんねえっていうことになるんじゃないかなというふうに俺は思ってます。はい、俺はつまらんと思ってるからね。いやだから結構大変よ、俺自身がさつまんねえと思ってる動画なわけじゃないですか。それをね、俺の動画が楽しいと思って見てもらえるようにつまんねえ動画をレビューするわけじゃないですか。いやー俺結構大変なわけですよ、自分自身でね。いやこんなの別に視聴者さんにね言ってもしょうがないんだけれども、なかなかねこうどこを切り取ってどういう風に話したらいいかっていうのは結構苦労してるんですよ俺的に。まあその切り取り方が気に入らねえっていう風に言われちゃうかもしれないけれども、しょうがないよね。うん、俺もほら再生回数欲しいしさあとね、じゃあ次行きましょうか。じゃあ次、まあ昨日の動画について触れたことについてもちょっと触れておきましょうかね。サムネも作らずに謝罪しなければならないことがあるという動画についてね、こうご自身で、まあ、平和じゃない内容の方が皆さん興味あるのかなっていうふうに思ったというふうに考察はしてるんだけれども、それでね、だからそういう平和じゃない内容だから再生回数が伸びたんじゃねえかっていうふうに言ってるんだけど、うん、俺全然違う、それもちょっと違うと思うんですよ。まあありていに言っちゃうと、まあ一定数の人がそのタイトルに釣られちゃったっていうだけの話、おなんかやっと反省したかみたいなことでなんか言うのかと思ってポチッとしちゃった人がいるってことでしょ。おそらくね、おそらく視聴維持率はめっちゃ低くなってると思いますよこの動画。まあこれ YouTuber じゃないとわかんないんですけど、動画のね視聴維持率っていうのがあるんですよ。この動画がその最後まで見た人が何パーセントいるのかっていうような感じの、数字が出てくるんですよ。でね、それがまあ俺の場合だとだいたい5割から6割ぐらいなんですよ。だいたい10分から20分ぐらいの間の動画1本作ってますけど、それでだいたい5、6割なんですよ1本について。おそらくねこの釣り動画ね釣り動画って言っちゃっていいのかないや釣りだよね、こんなタイトル釣りだよね、こんなのね。謝罪しなければならないことがあるっつってさ、ネタがありませんっていう動画でしょ。こんなのタイトル詐欺やんっていう。いや、かくいう俺もね、半分まあおそらくこれ釣りだろうなっていう風にまあ分かってポチったんだけど、まあ結局ね動画開いてみたら、まあ、やっぱりねっていう感じだったわけですよ。だからそういう人ね多かったと思うんです。でおそらくまあちょっと話戻りますけど、視聴維持率はね 20% 台なんじゃねえかなっていう風に俺は思ってるんですよ。20% 台ってね、俺からしてみると1時間半ぐらいのライブをやって俺は 20% ぐらいなんですよ、視聴維持率1時間半ぐらいのライブで。だからそれと同等だと思ってるんです。だからかなり低いと思ってます。いやこれでね視聴維持率がね 50%、60% いってるっていうんだったらちょっと驚きかなと思ってます。いやまあね、これはまああくまでも俺の憶測なので、もしかしたら50、60、まあ70はさすがにないとは思うけど、それぐらいね言ってても、まあ言ってる可能性はゼロではないっていうところなのでね、あくまでも私の想像のお話です。いやまあ言ってる内容に、その動画でね、そのタイトルで言ってる内容に間違いはないんだけども、まあタイトル詐欺のクソ動画でしょっていうのが、まあ多分みんな思ったよね。
うん、まあ俺が思った感想ですよ。昨日の動画に関してはね、もう喋る内容もねえわ。最後にその弁護士から、まあ、名の通った有名な弁護士から連絡があったみたいな感じでね、まあサムネイルにもそういったね表記がされてありますけれども、なんだろうね、俺的に感じ取ったのは何か抑止力として、この話をしたかったのかなっていう、まあちょっとね、お金をかけずになんとか、ビビらしてやろうかなみたいな感じで喋ったのかななんていう雰囲気をね、ちょっと感じ取ったわけですが、うん、だってさ、いや分かんないよ、いや俺が、まああくまでも俺の立場がなんだけども、俺がね、誰かを訴えようと思っているんだったら、そんな話俺一切しないからね、もう訴状を提出して相手方に届いて裁判が決まるまで一切触れないと思う。だからね、このタイミングでこんな話をしていることに関しては俺はすごく違和感を感じているかなっていうところですかね。まあだから、なんつうのかな、そのほら、スグル代表ってそのよく効果測定っていう言葉をよく使うじゃないですかね。だからそれもね、これもね、その一環だとは思ってるんですよ。どういうネタをやったら再生回数とか登録者が伸びるのかなっていうことをね、今試行錯誤してもがいてるんだと思ってるんですよ。で、当初のね、そのスグラボを立ち上げた時の、予想をね、予想に反してあまりにも登録者が伸びねえからちょっとね焦ってるような気がしますよ。だからこういう話を織り交ぜることによって興味を持ってくれる人が増えるんじゃねえかなみたいな感じで今回の動画を俺は出したんじゃねえかというふうに思ってるんですよ。だからね、この動画を出したっていうのはスグル代表にとっては結構ね、なんていうのかな、痛い選択というかね、本当はやりたくなかったんじゃねえかなとは思ってるんですこんな動画、でもあまりにも予想に反してね、もうすでに1000人いってると思ってたと思うんですよ多分。スグル代表もう先週ぐらいの時点で1000人超えて、はい登録者1000人超えてますっつって、何やかんやね、そこからまたちょっと方向転換していろいろやろうと思ってたんだけど、予想に反してさ800人超えたとこから全然伸びねえっちゅうのでちょっと焦ってんのかなって俺は思ってます。はい、だからこんなお話をねちょっと出して、もしかしたらこういうのやったら伸びるかもなんていうふうに思って出したんじゃねえかなっていうふうに思ってます。はい、ということで、今回ね、スグル代表の、スグラボの動画レビューさせていただきましたが、いかがでしたでしょうか。そのスグル代表が焦ってるって言いましたけども、俺ね、これね、メインチャンネルの方もね結構影響してんじゃねえかなと思ってるんですよ。皆さんご存知だとは思うんですけど、クロワークスのねメインチャンネルの方もね登録者の減少をしてるんですよね。今 8.79 万人。この間見たらね、8.8 万人だったんですけど、なので微妙に減ってきてるんですよね。で、再生回数もね、結構しょっぱいことになってて、そういった点もあってね、かなり焦ってんじゃねえのかなっていうふうにね、俺の方では見てはいるんですけれども、まあその辺のところはね、スグル代表にしかわからないことではありますので、あくまでも私の想像ということになっております。もしね、皆さん何かご意見、ご感想ありましたら、コメント欄の方にコメント残していただければ幸いでございます。以上！